J リーグガンバ大阪満田誠交通事故を報告。ガンバはちゃんと交友の報告してるイメージ。満田は移籍して早速事故しちゃったか。満田本人も含めて怪我がなくてよかったね。こういうのもしっかり報告するんだね。事故発生から報告までがすごいスピード感だね。うちの職場なら1週間くらいかかりそう。多分御堂筋だと思うけどあまり運転したくないね。広島から来ていきなり大阪の洗礼やん。大阪の交通事故の多さは異常。満田もこれですっかり大阪の一員だね。ガンバは交通事故が多いイメージ。再発防止策はどう行われているんだろう。